どうもこんにちは、大峰です。今回も前回に引き続きおすすめのデジタル一眼カメラを比較していきます。今回は中価格帯として Canon EOS8000D、富士フィルム XT1、Pentax KS2、Olympus OMD EM5 Mark II、パナソニック Lumix DMC GH4 の5機種をチョイスしました。さすがにこの価格帯になってくると気軽に購入できる価格ではなくなってくるので悩まれている方も多いかと思いますが、この5機種を見ていくと中には非常にコストパフォーマンスが高い素晴らしいカメラがいくつかあったので、ぜひご期待ください。なお、掲載している価格は編集時点で価格コムのサイトを参考にしているのと、価格はレンズを含まない本体のみのものとなりますことをお断りさせていただきます。それでは始めていきましょう。まずは Canon EOS8000D を見ていきます。新しくラインナップに加わった EOS8000D。現時点ではまだ発売されておらず、どういうカメラなのか期待してしまいますが、サンプルはすべて低感度で撮影されているにもかかわらず画質の低下が目立ち、モデルさんの眉毛や髪の毛が潰れ気味であったり、樹木が細かく茂った写真ではやはり細部が潰れてしまい、シャープネスを失ってしまっていて、悪い意味で今時のキャノンらしい画像になってしまっています。純粋に画質という意味では GH4 を除いた他の3機種に劣りますが、白飛びやノイズを抑えるために複数枚撮影した画像を合成して低ノイズの画像を得られるマルチショットノイズ低減機能なんか使い方によってはかなり便利かもしれません。動画関連の機能で面白いのが標準露出とアンダー露出の画像を交互に撮影し合成して1フレームにする HDR 動画。これってマジックランタンになったやつと同じじゃないでしょうかと、マニアックな話は置いといてかなり便利そうな機能です。最後にメカニカルシャッターとはいえシャッタースピードはやっぱり8000分の1秒が欲しいところです。それじゃあ次、富士フイルム XT1 を見ていきましょう。発売から1年以上も経過している XT1 ですが、ローパスレスということもあり画質が素晴らしいカメラです。今回比較した中で最軽量な上、起動時間も高速。そして防塵防滴対低温 -10 度という非常にタフなカメラなので外に持ち出すのに最適な1台だと思います。ただ、軽量な分撮影枚数も少なめとなっているので予備のバッテリーが必要かもしれません。その他のポイントとしては動画に強くフル HD で 60p 収録ができること。ISO 感度が最高51200まで使用可能。電子シャッターによる32000分の1秒の超高速シャッターなどがあります。個人的にはこのサイズにここまでの性能が詰め込まれ、かつ素晴らしいデザインのこのカメラ、男女問わずにお勧めできると思います。次に、Pentax KS2 を見ていきたいと思います。前回登場した KS1 の上位機種である KS2。発売されたばかりですが、結論から言ってしまうとその画質は KS1 同様に素晴らしく、今回比較した中で最も高画質です。まずサンプルにある ISO 感度が高めの写真もあるのが好印象。3枚目のサンプルは ISO800 と比較的高めなんですが、シャープネスが損なわれることはなく、ノイズもほとんどないのがわかります。ローパスフィルター効果を切り替えることのできるローパスセレクターによる効果とは思いますが、他のメーカーも利用してほしいと思えるほど優秀です。5機種中最も安価なのもポイント高し。他にも良いポイントはたくさんありますが、唯一の欠点としてはデザインが KS1 以上にユニークすぎることと、比較した中では重量が重いということもあり、人を選ぶカメラということでしょうか。さて、それじゃあ次は Olympus OMD EM5 Mark II を見ていきましょう。こちらも発売されたばかりのニューカマー。オリンパスのカメラはデザインだけでなく画質も良いものが多く人に住みやすいんですが、その中でもこのカメラは別格でした。こちらもローパスフィルターレスで画質は KS2 に次ぐものになっていますし、秒間10枚の高速撮影、電子シャッター使用による16000分の1秒の高速シャッターなど隙がありません。そしてこのカメラの特徴は動画に強いということです。高ビットレートでの収録に始まり、フル HD の 60p 収録、フォーカスピーキング、タイムコードに対応していたりと、業務での使用を想定したかのような機能が詰め込まれ、さらにそれを強力な手ブレ補正と防塵防滴、対低温 -10 度というタフさで場所を選ばず使えてしまうという利便性。公式サイトにアップされている動画サンプルを見てもその良さが十分に伝わってくるものになっています。もう褒めても褒めても終わりがないってくらい素晴らしいこのカメラ。三脚なんて使わずアクティブに撮影をされたいという方には最高の一台であること間違いなしです。それでは最後にパナソニック Lumix DMC GH4 を見ていきたいと思います。デジタル一眼カメラで動画といえば GH4 と言われるほど有名なこのカメラ。発売から1年が経とうとしていますが、ファームウェアの更新により今でもなお新機能が追加され魅力ある製品となっています。その最大の特徴は 4K 動画が撮影できるということにつきますが、発売から1年近く経った現在でも 4K を収録できるカメラがほとんどないことを考えると、その先進性が理解いただけるのではないでしょうか。写真の画質に関しては比較した中では控えめですが、動画の画質となると圧倒的な解像度で他の機種を寄せ付けません。空気感までをも映してしまうような高画質ですが、それを収録できるカメラがたった10万円ちょっとという価格で購入できるのはすごいことだと思います。
今回はサンプル画像、映像に関してはパナソニックの公式サイトにはなかったため、以前映像の提供でお世話になったスミズーンさんからお借りしたものを掲載しています。アーティスティックな映像、写真を数多く撮られているスミズーンさん。スミズーンさんのサイトには他にも素敵な作品がたくさん掲載してありますので、ぜひ一度ご覧になってはいかがでしょうか。いかがでしたでしょうか。気がつけば今回比較した5機種中、高画質化に有効なローパスフィルターレスのカメラが3台も含まれているという熾烈な争いになりました。XT1、KS2、OMD EM5 Mark II がそれですが、さすがにどれも高画質。高画素ながらも細部が潰れてしまっている EOS8000D には相手が悪かったというしかありませんでした。GH4 は写真もそこそこ検討しましたが、やはりその本当の実力が動画で発揮され、他の機種にはない 4K 動画は圧倒的な画質ということで、今回最もお勧めしたいのは動画撮影が目的であれば GH4 か OMD EM5 Mark II を。写真撮影が目的であれば KS2、時点で OMD EM5 Mark II となります。写真も動画も優秀な OMD EM5 Mark II。危うく編集中に購入してしまうところでした。以上です。最終回となる次回は高価格帯デジカメを比較していきますのでお楽しみに。それでは皆さんまた来週。さようなら。やさまは YouTube だけじゃなく、ポッドキャストでも配信中。YouTube 番組とは違った話題をメンバーとあーだこーだ喋ってます。一度登録すれば自動で受信できる便利なポッドキャスト。配信日は毎週火曜日。今すぐここからアクセス。